蓋張り付いちゃうんでね。一本だけ巻き入れようか。焼き肉。なかなかこれ巾着伝でやった時注目の的だった。巾着？巾着伝でさ、大工で行ってすぐそばに家族連れがいて、ああそれで炙ってたらなかなかいい目立ちっぷりだった。あのおじさん何やってるの？見ちゃいけません。焚き火して本来の食べ方だこれ。原始時代の。うん。昔はこんな網なんかありませんからね。
いちゃったね、そっち。今いい感じに炭になってますわ。これ一個出来上がるのにすげえ時間かかる。やっぱりファイヤーがないと。ファイヤーないとダメだよ。全然乾燥してないな。ダメ。怪しい紅葉樹。真っ黒系。何これ。炭ですよ、炭。怪しい紅葉樹見つけてみましたよ。あ、本当だ。お、牛肉だ。肉だ、肉だ。丸焦げ。一枚焼けるのがすごい時間かかりますな。火がないとダメだね。ただ火だとさ、丸焦げになっちゃうんだよね。うん。さっきのね、すすが出ちゃって。やっぱり熱ね。その熱だと焦げないんだけどさ。火だとできんだけど真っ黒けっけになっちゃう。肉の匂い嗅ぎつけたんが虫が。ちょろちょろしてる。うん。こっちにやっと。うまっ。うまい。なんか乗っけといて。最上ロースうまいっすね。うまいうまい。豚の最上ロース。うまい。ちょっと巻きを作るんで、ノコギリを貸してください。黒くなる。とりあえず黒くなる。真っ黒なベーコンなんか見たことないですよ。カリカリベーコンだけは真っ黒ちゃうのに。おーい、ええ感じやこれ。すごい引き締まっとるこれ。もうマジ、あ、本当だ。ちょっと一本これ。あ、匂いが違う。すでに。どんな匂いします？普通の匂い。普通の匂い。難しいな。杉じゃない匂い。
普通にうめえ。煙タイム来ちゃった。